こんにちは。私の名前はレフィトゥイマリスカと申します。レフィと呼ばれています。一番行きたいところがありますか？はい、あります。東京スケートリへ行ってみたくて、写真を撮っていろいろな食べ物を食べてみたいです。東京スケートリは日本で一番高タです。農業の経験がありますか？はい、あります。高校の1年生から今まで休みの時、父の畑で手伝っています。父の畑で手伝っています。例えば、トマトを植えて、水と肥料をあげて、草を取って、トマトを収穫します。どうして農業をしたいんですか？私はよく父の畑で手伝っていますから、農業の経験があって、農業の仕事をしたいんです。日本のこと何？日本は4季節があります。春とか秋とか冬とか夏があります。全部から春のが好きです。春の時、桜が咲きますから好きになります。食べてみたい食べ物を教えてください。私は寿司を食べてみたいです。TikTok で見てから美味しそうです。だから寿司を食べてみたいです。日本の食べ物で好きな食べ物を教えてください。私はラーメンが好きです。日本のラーメンは美味しそうです。また暖かいので寒いの時に食べるととてもいいです。1ヶ月にいくらくらい給料が欲しいですか？1ヶ月に15万円くらい給料が欲しいです。5万円は貯金したいです。5万円は日本で生活に使います。5万円は家族に送ります。長所と短所を教えてください。長所は明るくていつも元気に頑張る性格です。短所は心配しやすい人です。不安なことを教えてください。初めて仕事するとき、仕事仕方がわかりません。だから心配です。何ですか？私は料理ができます。料理はチャーハンです。まず、材料を準備して、例えば赤玉ねぎとか、ニンニクとか、唐辛子とか、ご飯とか、卵とか、塩とか、醤油です。そして、材料を潰して油で炒めます。すぐに卵と塩と醤油を入れて、ご飯を入れて、まんべんなく混ぜます。それで、チャーハンが出来上がります。どれくらい日本語を勉強しますか？8ヶ月くらい日本語を勉強しています。1週間に何回日本語を勉強しますか？1週間に7回日本語を勉強します。どこで日本語を勉強しますか？月曜日から金曜日まで学校で日本語を勉強しています。土曜日と日曜日に家で日本語を勉強しています。から何時まで日本語を勉強していますか？朝8時から午後3時まで学校で日本語を勉強しています。午後8時から午後10時まで家で日本語を勉強しています。自分から頑張る人だと思います。友達から明るい人と思います。何年間日本で働きたいんですか？5年間くらい日本で働きたいんです。でも、特定の1号を終わってから、特定の2号を取りたいです。